アニメーションの音はこのようにして生まれます。飛んでいく効果音は口笛で、飛行機の音はチェーンと振動を使ったものでした。そして雨の音は肉を焼いて作り、雷の正体は紙袋の音でした。しかも料理のシーンは実際の食べ物は一切使われていませんでした。このような効果音制作はアニメーションだけでなくゲームや映画にも使われているそうです。